皆さん、こんにちは。中小企業診断士の加藤です。AI の研究をしてますけども、今回は、チャット GPT の新しい機能、GPT-S についてお話をします。以前もちょっと取り上げてみたんですが、GPT-S っていうのは自分だけのチャット GPT を作ることができる。で、これを蓄積して、備忘録やですね、あるいは、技術伝承、などにも使うことができます。実際に今、GPT-S を育てていますので、どんな感じなのかっていうのをお見せしたいと思います。GPT-S は、チャット GPT のくせに、画像とかを取り扱うことができるんですね。ですので、実際に画像をですね、入れていきたいと思います。今回はですね、棚田をテーマに入れていきたいと思っていますんで、ちょっとですね、入れてみましょう。今 GPT-S に食べさせることができます。これはだから、富士宮市のですね、湯野地区の、鳥並棚田です。このような解説文を入れますね。で、そして、送り込みます。そうすると、チャット GPT-S の方で、この画像に対して解析を加えますね。まあ実際に解析をしているところです。ちょっと時間がありますので待ちましょう。この黒い丸が出ているときはですね、読み込みをしているときなんですね。で、下にいろいろマークが出て、アイコンが出てます。このときで読み終わったわけですね。で、大体読み終わりましたらですね、あとまとめを入れて文章で入れていきます。こんな感じですね。鳥並の棚田以外に棚田が見れる場所を列挙して、ですね、それぞれの特徴をですね、書いて送ります。このような形で、桜と富士山とか、新雪、雪景色と富士山とかっていうことで、それぞれのシーンですね、ダイヤモンド富士と富士山とか、そういった具合でですね、GPT-S の方に知識を集積していきます。で、この全部ですね、で終わったところで、実際にちゃんと理解しているかどうかのおさらいをしていきたいと思います。そうすると、ですね、GPT がなんと作画するんですね。はい、中麗島と桜ですね。有名な構図だと思いますけども。はい、このように描いてくれるわけですね。なので、今ご提案申し上げているのが、例えばですね、建築設計士ですと、このようなパースになるんですと。いちいちパースを書いたら大変なんで、過去のパースの事例を入れて、設計に関するですね、まあ、いわゆるデータを入れていただいて、そのパースと設計データを読み込ませていけば、次にこちらのようにですね、設計のデータを質問したときに、パース図を出してくるということになります。同様に、同じように品質管理もそうで、QC なんかの場合で、QC の図を自分で書いてくれるっていうことになりますね。このようにですね、今まで手作業でやった内容が、まあ DX 化というかデジタル化できるという点に大きなポイントがあるかなと思います。また、こちらの GPT 図をですね、教育して精度を高めていきたいと思います。チャンネル登録お待ちします。よろしくお願いします。